お送りしたい曲はリクエスト曲です。こちらラジオネーム鳥かごの少女さんからのリクエスト曲です。ベリーズ工房でアジアンセレブレーションでした。ありがとうございます。海外ドラマのね、話が書かれておりますけれども、ドラマね、本当に今たくさんあって、いろいろとこう地上波で流れてテレビからの方もありますけれども、また、配信ものであったりとか、たくさんあるので、ね、もうこうチョイスしてみないともう時間がね、もう足りない。私ちょっと今ね、ちょっとドラマが見ることできていないので大好きなドラマなんですけども、見出しちゃったらもうドラマの世界に入っちゃうので、ね。鳥かごの少女さんからでした。ありがとうございました。78.1 Way